皆さんこんにちは。はい、ではそっくりさん進んでいきます。で早速バトルします。よし、じゃあ行きましょう。お、これはよし、お金とブラザー豆でした。あー、まだいるのか君、たくさん出るね君。いや、くぼみの中のもの回収していこう。ディフェンス、ヒゲ、あーすごいある、すごいある。よいしょ、ブラザー、お金、よいしょ。ここら辺には何も出てこないよね。ちょっと一回セーブしよう。なんかそろそろ近づいてきてる感がありますね。あー、やっぱりクッパジュニア様。あ、そろそろクッパ城に帰りましょうよ。やだ、お前がここに遊びって言ったんだろう。それはそうですけど、マリオたちがこちらに向かってるんですってば。いやだ、もっと遊ぶんだ。マリオたちなんか来たって怖くないぞ。僕がこのドデカクラフトでやっつけてやる。はあ、こりゃいつもの倍手強いね。おります。ほら、言わんこっちゃない。やっぱり来たよ、証拠にもなく来たよ。お、ちょうどいいぞマリオ、このドデカクラフトでぺちゃんこだ、覚悟しろよ。あー、のこのこ軍団だ。ケノピコたち、ドデカクラフトはまだかしら。はい、こっち、こっちですよ。今度は何？あ、皆さんお待たせしました。出来たてほやほやの新しいドデカクラフト、お届けします。お、ピーチだ。なんか顔が、目がちょっとかわいそうじゃないこれ。目は忠実に描けなかったか、キノピコたち。おー、ピーチピーチ。なんかポニーテールみたいな感じになってる。ドデカクラフトピーチ、かわいい。ドデカクラフトバトルだよ。また操作私忘れてんだけど大丈夫かな。はい、ピーチのダッシュ、ちょっと待って、見てなかった。1ページ目、ピーチのダッシュはパラソルを開いてガードダッシュ、飛んでくる球を弾くことができます。ピーチの放り投げはパラソルを開いて遠くまで飛ばすことができます。ちょっと待って、はい、落下する前に A ボタンを押せば追加で大ダメージ。A ボタン、ガードってどうやってやるんだ。まあちょっとやってみないと分かんないか。1、2、3、4。オッケー。あ、そっか、 B でガードするのか。おお、これひるんだところ、あ、こうするのか。はあ、はあはあはあ。あ、やば、おお、おお、あかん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 、よいしょ、危ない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 。あ、なぜかコインを回収する。よいしょ、
タボロになってるんだけど、ああダメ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 、よいしょ、よいしょ、よいしょ、はい、よし、ふう、とりあえず練習は OK、 結構早送りしたと思いますけど、お、次はクッパジュに、あどうしよう、大丈夫かなこれ、はい、ここまで来てみろ、お前たちなんか僕らに勝てるもんか、え、こいつ逃げるのか、とにかく逃げるのか、ほうほう、ジュニアちゃん、これ遠回りしていくしかないかな、あー、なるほど、これでこういけるんだ、どうすればいいかな、よいしょ、よいしょ、でこう正面向いた時になんか、よし、これでいけ、はい、おお、こんな感じか、お、なになに、あ、あれ、こいつなんか、スルーでいいのかな？回復したい。よいしょ。お、よいしょ、
しょ、オッケー。くそー、ずるいぞお前たち、僕らに勝つなんて許さないからな。そうだそうだ、お前たちなんか絶対やっつけてやる。え、まだまだ何をしたいの。爆弾かよ。マジか。よいしょよいしょ。よいしょ。あ、やば。でも爆弾ダッシュでできるんですね。よいしょ。いけ。はい。それどでかクラフトバトルはいつも長期戦になるので。よいしょ。なんだ。よいしょ。いけ。はい。あ、やったー。倒しましたー。やったー。あ、なんか前回のカメックと比べるとなんか倒し方見出すのちょっと時間かかりましたけど、ちょっと簡単に感じました。タッパーブーツ、ノーミスパワーグラブ、ウルトラキノコ、スーパーキャンディー、やった。ちっくしょー、次はもっと強いの作れ。だから帰りましょうって言ったのに。クッパ城へ逃げるぞ。やれやれ。あ、ピーチたち大丈夫か、逃げたわ、追いかけましょう。はい、じゃあもうちょっとやって終わりにしましょうかね。なんだこれは。クッパジュニアの落とし物を手に入れた。なんかずいぶん大きいもの持ち歩いてたんですね。それあの連中が落としていったものよね。何に使うのかしら、どこかで見たような。いやー、今のは早く行きましょう。ピーチの姫やわ。あー、また今度はクッパ城に戻されちゃうパターンかしら。で、ここが別荘ね。マリオ行くぞ。あー、やっぱり一歩遅かった。あ、ペーパーちゃんの国。あ、優しい。僕はって顔してて、かわいいな、ルイージ。あ、そうそう。あー、なんかほっこりするよ、この場面。なんかほっこりする。おじさんたちの支え合いやな。はい。この前と愛にあふれてたな、さっきは。え、本当にすごかったペーパーマリオ。わあ、ふよよんふよよん、やっぱりすごいわ。ん、僕も飛べるようになりたい。マリオ、気持ちはわかるけど無理があるんじゃない。ちょっとルイージ引っ張り出してあげてくださいよ。そうよマリオ、あなたにはあなたの良さがあるわ。これまでルイージと二人でいろんなピンチを越えてきたじゃない。うん、今回はそこへさらにペーパーマリオがいるんだもの。最強のチームに間違いないわ。頑張りましょう。レッツゴー。それはそうと、またピーチ姫を連れていかれちゃったわね。放置されるルイージ、結局自力で出るルイージ。え、クッパジュはピーチ姫を助けに行く。そうしたいけど行く方法も手がかりもないし。そう、吊り橋ね、なくなっちゃいましたからね。お、それはさっきクッパジュニアが逃げる時に落としていったものね。クッパジュへの手がかりかもね。マリオ、私これと同じマークをどこかで見た気がするんだけど。どこで見たのかしら。え、どこ。
ピーチではないな。でもカブータ神殿でも神殿か、あそこでも見た覚えがないんだよね。一番記憶が薄いここかな。似てるでしょと。なるほど、似てるでしょと。確かに見たかもしれないわ。でもあそこはかなり広かったからね。ルイージ教えて、初頭のどの辺で見た。地下かな、牢屋があったとこ。首都の地下か。あそこではいろいろひどい目にあったわね。そのマークも確かに地下で見たような気がするけど。じゃあ最後にペーパーマリオに聞いてみようかしら。地下のどこで見たか覚えてる？え、ロイが持っていた怪しい壁。え、牢屋の中にあったっけ？怪しい壁ってどこのことだろう。もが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 。つながるんだこのマーク。あのベルトコンベヤーのところか。そうよ、似てるでしょと。地下で見た怪しい亀、もしかしたらクッパ城は通じてるのかもしれないわ。山を降りて探しに行きましょう。はい、ということでね、今回はここで終わりにしようと思います。ドデカクラフトバトルプラスちょっとね、また似てるでしょとに戻る形になるようですね。はい、ではご視聴いただきありがとうございました。